はい、こんにちは、まえちゃんねる前原です。今日はこちらですね。うん。遊びを身につけよう、プレイウォッチです。やっと出たね。ね、これやっと出ましたね。うん、結構前からですね、これが発売されることは分かってて、ずっとマークしてたんだけど、うん、ついに、2015年6月20日、本日発売ですね。うん、はい、楽しみにしてたね、うん。子供用のスマートウォッチでございます。うん、いろいろ機能あるね。うん、まずカメラがついてて写真が撮れるでしょ、うん、でムービーが撮れるでしょ、うん、マイクがついててボイスチェンジャー機能があるんだって。それとこのスマートウォッチでゲームができるらしい。この文字盤の、デザインがですね、なんと50種類もついてるんだって、うん、他にもですねいろんな機能があるみたい、うん、アップルウォッチ見てね。そうだね、なんとなくアップルウォッチっぽいよね、うんうん、ただねあのアイコンとかがすごいでかいので、うん、子供でも操作しやすいってやつでしょう。では早速開けてみましょうか。うん、よし、はい、はい、では引っ張り出してみてください。はい、よし、おお、それだけ、うん、こっち下からも開けられて説明書とか USB ケーブル出てきますね。ちょっとねこれ箱の形が台形になってるんだよね、うん、上が細くて下が太いので、2箇所から開ける必要がありますね。はい、はい、こちらがですね充電用のマイクロ USB ケーブルですね、うん、それと説明書が入っておりました。こちらがプレイウォッチです。そうだね、うん、はい、ちょっと取り出してみてくれるかな、うん、おでかい、うん、ただポンって、はい、こちらですねプレイウォッチ、エイジン君は青を買いましたね、うん、他にはですね白とピンクと紫があるみたい、うん、うん、それでバンドはこのような感じになってます、うん、ちょっとラバーっぽい仕上がりですね、うん、だこれ濡れても大丈夫そうな感じだけどね、うん、こちらにこれカメラボタンだね、うん、これが充電用のマイクロ USB の端子だね、うん、で反対側行くとここホームボタンだねこれね、うん、なるほど。こちら側にこれカメラですね、うん、こんな感じですね。はい、ウォッチながらこんな風に注意書きが書いてありますね。でこれも剥がしてみてくれるかな。はい、それでここに電源のスイッチがあるみたいだね、うん、ではちょっと電源入れてみてくれる？これだね。はい、はい、お願いします。はい、きた、きた、おお、となった。はい、6月20日にしましたので決定ボタンを押してください。これか、うん、お、で、時間だね。うん、12時になってる。はい、午後1時30分、今これの時間、はい、時間決定してください。お、画面になった、文字盤になったね、うん、これもう時計だ。おお、出た出た。じゃあまずカメラやってみてもらえる、うん、で撮ってみようか。じゃあ、うん、お、出た出た出た、こんな感じだ、うん、へー、これ今天井映ってるけどね、うん、すごいじゃん。ちょっと撮ってみようか、うん、おお、撮れた撮れた撮れた、へー、うん、今度じゃあムービーやってみようか。ムービー、はい、録画。ホーム画面のこれアルバム、これにさっき撮った写真とかビデオがあるみたい。これ再生してみていい？すごいね。スワイプすればさっき撮ったやつが出てくるんだね。なるほど、素晴らしいじゃん。素晴らしい。ちょっと画質はねいまいちかもしれないけどね、マイクもやってみようか。あ、いくよ。あいうえお、押しボタンは、あいうえお、あ、変わった変わった変わった。それで横にやると、あ、また違うのができるんだね。あいうえお、ゆっくりになった。カタツムリだねこれ。鬼、あ、違う、これロボット。あ、ロボットか。あいうえお、あいうえお、あ、響いてる、響いてる。回転パズルやってみる。はい、やってみてください。はい、お、音もなんの、スタート、うん、持ってきたの？あ、クリス、パパの顔だけ来たんだ。はあ、なるほどね、撮った画像からパズルができるんだね。
へえ、面白そうじゃん。はい、ということで今回はですね、プレイウォッチでしたね。エイシン君の初めてのちゃんとした時計かな、これでも小学校には持っていけないかもしれない、あとすごいなと思ったのはカメラついてることね、パパのアップルウォッチにはカメラついておりませんので、そういった意味ではエイシン君の方が進化してますね、はい、ということで今回は以上でございます。バイバイ。